出会った頃の私たちは心細くて不安もあったけど、いつもどこかでワクワクしてた。 OL2 年目のメイコと、私会社辞めちゃおっかな。音楽を諦められないフリーターの種だ。あーもう痛い、来た、会いたい、早く帰ってきて。そんな二人が未来を託した曲、空に。種田は好きな音楽で誰かに批判されるのが怖いんだよ。評価されて初めて価値が出るんじゃん。それで本当にダメだと思ったら、その時どうしてくれんの？一緒に死んでくれんの？たとえそれが険しい道でも、君がいるなら。あの歌歌えるやつはもういねえんだ。メコ！ほっといてよ！あんなつまんねえ死に方してどうなるってんだよ。毎回ふざけんなって思って、その度涙が止まんねえんだ。こんなものがメイコさんを傷つけるなら持って帰ろう。空に歌ってみたい。一つだけ言えてないことがある。僕は君のことが好きなんだ。絶対話しちゃダメだよ。誰が目を出して、もうさよなら。それは二人の思いをつなぐ歌、空に。